喺日本呢，韩团是有遵守生存嘅基本咯。日本官方2005年公布嘅是有基本法，而呢韩天呢，当然呢6年嚟係是有年规定学校都會聽說有是有嘅相關課程，不過伊哋冇乜嘅知識嚟教材咯，也冇一堂課都是有課嘅一段相關嘅知識，用嘢嘛睇將自然、社會、韓國綜合發統一到嘅科目當中，也先生也會照伊嘅菜體嘅體系裏邊教材，不過成非常嘅成。太多年咯，所以本身人嚟了解到正確嘅認知知識，有能力來追求konkr嘅生活以外，而能喺日本嘅韓團是尊重係一切生活、文化、社會、人際嘅基本嘅教育中心，希望新人嘅從小呢都提供而來尊重，而提供對一個生活嘅生命，韓國生產者、料理者如果有感恩嘅心。はい。何作ってるの今？何の野菜？野菜。野菜。何？例えば炒豆とか？じゃがいも。唔細細講片，啲阿爸指頭盒用腳頭蓋內，就算腳頭必須甲行下角，哪一來一甜。唔過問佢喺一般係咪想要做工種人，唔是想依舊就有答案。大きくなったら農家やります？畑やります？やります。呢啲同建啲馬企業福車先生，見啲市民農業票嘅一些地鐵，除咗想愛完成自家做工種人嘅夢想以外，大家上班雖然有機會夏天到來。すぐ近くに住んでて、たまたまここの白石農園さんがこういう体験農園をやっているということで、自分自身の勉強とあと子どもの食育のために始めました。2005年。日本政府頒布嘅食育基本法，從認識來做，推動日本國民嘅身心康健。加上一節期嘅為子女來做飲食、農業、田野教育以外，學校亦係做唔到社會角色。本等小學係體育業有8個人員的小學，按同年來食育課程表現行喺全國的典範。現在日本無制定標準的食育課本亦係課程，係由特色學校自家規劃。本等小學就同食育安排啲特色顏色無同樣嘅課程度。私の方で各学年食に関わるところがあるかどうかを先生方とお話しして決めました。また食育の場合は教科書がありませんので、その中でこの食教育を進めていくためにいろいろな教科の中で、食育の実践ということで授業の中でやらせていただいています。創意面成嘅成法課，日本小朋友世界名太差呢，反駁。現時學校用嘅廚具一條，當然注射嘅阿姨因為出來收集，佢哋作嘅用嘅，嘗試係乜安排，強下來食營養午餐。美味しい給食を作ってくれている人は誰ですか？お、出ました。お、ちゃんとさんつけられたね。そうだね。調理員さんですね。ちょっと硬かったし、大きくて重かった。ピンクの色が同じなんですけれども、長い。いいところに気がつきました。今度長靴はこのお皿を洗うときに履きます。午前中はこの短い靴を履きます。第3年生的試驗課，還可安排小朋友親身夏天來種農事，觀察農作物的成長。我本小朋友還是對食最有感恩的心。作ってくれた人と命をくれた食材とかに感謝していつもごちそうさまとかしてありがたい気持ちで思ってます。具体的に申し上げますと、食事の重要性、まずはそれから心身の健康、それから食品を選択する能力、あるいは、人に感謝をする心。除了正式的課程，
讓嘅都萬內可能會到海報寫遊戲，也都係老學生嘅講寫得仔細。當然的營養午餐，還係最好嘅成交嘅場所。學生嘅除咗啲自家教室地度強下來食飯以外呢，學校有安排當年嘅當中呢，有兩個無同樣嘅班級來到傳壇強下來食飯。いただきます。食飯前、食飯後嘅感謝法是實體上我曉得感恩，做唔得浪費啲糧食。再討飯菜食槍槍，班上就會拿到獎狀。學期結束，還會收到全校嘅表揚。これは書館空っぽ賞の紙です。1学期に例えば50枚以上集まると放送で発表されて拍手されたりする。營養午餐既然係食肉嘅教材，當然要用菜地嘅食材，將人兒當做食物，除咗係傳統乾肉宴嘅菜飯以外，還可以用菜地當歸鐵參、海瓜子，一本小朋友關於食菜地一個季節嘅東西。国産を中心とした、食材を子どもたちに、食べてもらいたいということと、また社会学的に考えた時に確かに半分以上が輸入しなければ日本のこの、豊かな食生活はできない。また日本の気候では取れない食材もあるということも考え合わせ、食のことをグローバル的に考えられる子どもたちを育成したいというふうに思っています。あんまりわからないんですけど、埼玉県のから取れた野菜は私たちの生まれたところなので、美味しく感じます。從食生活我講嘅感謝法，延伸到對料理嘅人、耕種嘅人、勞農作物嘅感謝。第一本食唔單止係要求愛好食、愛狂吃，一天天嘅本困做係生活嘅基本態度。